自撮り大好き、ビジュアル系バンドアライブ。いいと思うまでいいと思うまで撮らないと。2012年活動開始、多彩な楽曲とボーカル空の歌声を武器に着々と動員を増やしている。この日はアライブ主催のビジュアル系対バンライブ。アライブだからとりあえず行って、2時間だけどね。到着早々どこかへ向かうギターのナオ。個性というか悪というかはすごい強い5人なんで、キャラ分けは自然とこうできてるのかなっていう。自分はなんだろう、セクシー路線なんですかね。5人の中でただ一人お腹を出して目立とうとしているナオ。新衣装お披露目ということもあり、気合を入れて髪を切る。あっぽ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 っ、よろしくお願いします。目立ちたがり屋揃いのアライブ。この日のライブではなんと曲の途中でドラムがギターと入れ替わり前へ出る。さあ行きましょう。自分をもっと出していかないとお客さんには届かないと思うんで、ドラムの秋っていう自分自身を届けなきゃバンドも上にはいけないと思いますし、みんなで競い合って目立とうとすることがアライブの音楽の力となる。めっちゃ捉えてるよ。巨人が捕食しております。うまい。肉を身長181センチの要を下から取っていると、いや下からですか、ちょっとブサイクになっちゃうんで。新衣装でどうしても眼帯をしたかった要はメンバーに内緒でこの眼帯を発注した。セクシー担当、お腹を出しているナオだが、こんなインナーのフレーズじゃねえよ、寒いぞ。寒い。寒さに負けた。あ、じゃあずっと乾こう。出演時刻が迫る。メンバーたちの表情が徐々に硬くなっていく中、ゆるくんはあんま緊張しない？全然しないです。いや今日はしないです。なんで？ヘアメがいい感じだからです。ダメだと緊張する。あるよね、そういうのね。いい感じのヘアメイクでいよいよ本番。はい、誰が一番目立てるか、アライブの勝負が始まった。